はい、どうも、タイタと申します。よろしくお願いいたします。というわけで、今回ですね、今回というか、まあ、オタデンというですね、メンバーに参加しました。タイタと申します。2回目、名前。はい、ということでよろしくお願いします。というわけで、他の人たちがですね、なんかドンパチしてるゲームがですね、他のメンバーの人たちは多いんですけども、自分はドンパチするゲームあんまり苦手できないということで、唯一できるのがフォートナイトということで、約1年ぶりに、やりまして、急にですね、つけましたら、急にバトル参加させられ、そして、ちょっとそれの映像を撮ってなかったので、後悔してるんですけども、途中から撮りましたけども、というわけで、多分この動画の最後に、そのね、ちょっとした動画をのですね、撮ったやつを流したいとは思いますけど、というわけでやっていきたいと思います。何でしょうね、久しぶりにやっているので何をしたらいいのか全く忘れてしまっているんですが、とりあえずやります。スクワットでやります。というわけでプレイしましょう。はい、どうなんだろうな、どこに行くの、チームの人。ちょっと待って、地図を出す方法は、ポイントはどこに、そこ、青さんそこに行くの、いいよ。行くのね。そこね。飛んだ。よし、行く。よーし。とりあえず、青と合流するよ。青と赤と合流しますって。はい。頑張っていきますよ。はい。ということで、とりあえず、まあ、紹介。もし初めての人がいれば。タイタと申します。3回目。というわけで、あ、敵いるな。敵が近くにいるわ。じゃあ、ごめん。ちょっと取っちゃうわ。とりあえずは、こっちで。どこだ？何の音？怖いんですけど。いや、何の音ですか？マジで、もうやられたの？バカ野郎、マジかよ。倒しに行く？どうしたの？どうしたの？あそこか、無理だな。あれ無理だわ。ごめん、助けられないわ。うん、とりあえず自分のなんかアイテムとかいっぱい取る。あれは無理ですね。取ってる、これ。よしよしよし。撃たれたよ。早かった。はいはい、もう終わり。はい、もう終わりです。早かったからもう一戦いこう。まあ、最初はそんなもんです。はい、で次頑張ります。もう一回スクワットいきますんでね。はい、じゃあプレイしましょうね。はい、プレイ。はい、というわけで2戦目、いきたいと思います。確かドライバーにお礼ってこれだったね。よし、でだ、味方は、今度は味方はどこに行くのかな。頑張るよ、今度こそね。頑張るよ。そこね、分かった。うん、あれ、あ、どっち、よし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 、オッケー、行くぜ。よーし、今度はね、ちゃんと生き残りたいです。はい、生き残るよ。うん、頑張っていこう。なんだ、敵、これ敵だな、これ敵か。うん、これ横に敵さんがいるよ。味方、なんとかして。あれ、なんかさっきと同じところじゃねえ、これ。私やられたとこじゃねえ、これ。あれ、これデジャブ。あれ、これは、いや、これを取っちゃえば、この宝箱を取っちゃえばね、大丈夫だから。うん、取れー。よっしゃ、とりあえずこれでどうすんだ。ほい、よし、味方はそこか。待ってね、味方、ごめん、味方遠いとなると私やられるな。やべえな、これはちょっとやばいんじゃないか。でもね、勇敢に戦いに行くよ。あ、階段があった。よし、音が鳴ってるから、これをやり方忘れてる。
これをやればワンチャン、ワンチャン、よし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 、どうしよう、おっしゃワンチャンいけるよ、よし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 、とりあえず飲もう、よし飲んじゃおう、よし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 、めっちゃ怖え、はい、ないね、よしよし、すげえレベル上げでもちょっとビックってしてんだけど、やっとどこだ、ここか、どっかで鳴ってるけど無視しようか、味方に合流しよう、はい逃げる、よし今度はまず生き延びてるぞ、よしよし味方に合流だ、なんか耳が、飲んでいいのかい、これは私が飲んでいいのかい、あ、あ飲んじゃダメだったのね、分かったよ、すごいしょ、マジで封鎖してくれたの、ありがとう、封鎖してくれて、完全封鎖じゃねえかよ、おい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 、連携プレイ、チームプレイしようぜ、チームプレイを、はあ、青はダメだからちょっと黄色のとこ行くわ、行ってる間にやられたらやばいな、とりあえずまずは、お、あ好きな武器あった、私の好きな武器グレネード、あ音どこ、怖いって、何どこでやどこで突破してる、そこ何何そこ、あいた、はい倒しといたよ、あどこだよどこどこどこで撃ちっぱてんの、あいた、グレネードいるか、まあいるか、スナイパーライフルよりはまあ、え何これ、どうしよう、1だもんな、よしすごいな、みんな活発アクティブ、私怯えっぱなしだよ、どうしよう、どこ行こうかな、あでもさっき青はね見捨てたからね、黄色、黄色は遠いからね、赤行こう、赤、えどこ、エリアは大丈夫だね、はい、さあなんかないかな、ないねやっぱ、ここはなんかあるかな、弾だけか、とりあえず弾はもらっといて、よし、あ取ってね、こんな狭いとこでやられるの嫌だし、ほい、はあ、サブマシンガンとこれは何、スナイパー、はあ、こっちかな、サブマシンガンで、よし、お、いいのあったじゃん、あアサルトライフ、自分ね多分ねこっちだと思う、サブマシンガンよりは、よっしゃ、なんか口数が少なくなってますけど、しょうがない、集中してるんだし、行きますよ、いやもう私持ってるんです、大丈夫、あれあれ、青青青がやられてる、いつの間に、どうしよう、一緒にいてもいいかな、なんか怖いな、で下にいると、下で壊してると、じゃあ私はそうだね、そうだね、あの
これ壊そう。下にあったよ。宝箱があったよ。ほい。オッケー。とりあえず飲んじゃおう。飲んじゃおうぜ。よし。オッケー。で、どこに行けばいいのかな。ぶっ壊しとくか。この世界ぶっ壊せばいいのか。とりあえず。ほらー。はい。あ、全然世界が通らなかった。壁に満ち溢れてるんじゃないか、ここは。何を言ってんだ。それぐらいなんかこうテンパってますよ。とりあえずテンパんなくていいのにテンパってる。よし。で、あ、ここでさっきやられたんじゃない。うん、グレネード持っとこうぜ。グレネードね、なんか好き。投げてね。うん、なんかバーンってするからいいね。うん、さてと。これじゃダメだよ、ちゃんと持ってないと。アサルトライフルかな。どこですか。あ、向こうに行ってる。ちょっと行こうぜ。あれ、味方があれやったらあれだけど大丈夫なのか。倒してた方がいいんじゃないのかと思いながらも、とりあえずは。いや、敵いるんじゃねえの。やられたと。いや、ポンプショット欲しいな。それか、うわ、どこだ。撃ってる。どっかで撃ってるぞ。いた、そこらへん。いや、マジでどこよ。味方が撃ってんのか。おしおしおし。もう25人。こいつらについていけば私は生き残れるのかな。え、よしよしよし。もう無口さ。ええ、無口だよ。エリアがもう狭まってきてるし。あれ、潰す？潰す？あれ。ういういうい、撃たれたぜ。投げるか。これ活躍するぜ。私の活躍時。いやー。おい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 。ああ、くそくそ。ああ。撃たれた。普通に倒せばよかったね。うん。出しゃばったよ。うん。味方頑張れ。あーあー、でも8位でした。よかったよかった。よくないよな。まあでも久しぶりにしてはよかったんじゃないですか。1試合目を忘れてますけどね。はい、というわけで、8位というわけでしたが、頑張ったと思います。はい、ということで最後に、始まってなんか最初のデモですか、なんかとりあえず
できた、やってですね、唯一頑張れた姿を最後に流したいと思います。ではどうぞ。いた、うっそん、倒せたよ。後ろ来たな、来たよ。どこだ、はいはいはい、かっ、おっしゃー、マジで倒せたよ。いやーマジで4とかおかしいから、あれか、あっと、どこだ、あれだ、撃っちゃえば、ほいほい、うわ倒せた、マジで、うそーん、マジか、いたよね、そっち側に。行っちゃおっか。いやーマジで、なんで最初から撮ってなかったんだよこれ。途中からだったから。なんで、マジか。これ何なの、初回急に始まったら急にバトル参加させられて、で結局なんかどんどんやって、で残りあと一人ですみたいな。マジで、どうしよう。アサルトいるか、こっちだ、よし行くぞ。あ、アサルト持ってるな、いらねえわ、こっちで。よっしゃ、さて敵、さっき見えたんだよな、どっかにいたんだよ、見えたんだよ一瞬。でも先にあっち倒しちゃったから、これダイジェスト、ダイジェスト、どっちの台、どっちの台か、どっちだこれ。さてもうここなんだ、どこにいる。いやだってもうここのどこかにいるんだろ、分かってんだぞ、どこかにいるって。あれか、あれあれだ。そこらへん、あれでしょ、あれ、これ何もしなくても勝てる。これどうだろう、よしよし、もうたん、もうあれ、え、なんで、え、うそん、え、取っとこう、え、どういうこと、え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 、勝ったよ、やった、わーい。マジでダイジェストだよ。マジでこれ、うっそ、最初から取っとけばよかった、ロビンに戻ります。はい、というわけで、こんな感じで、わけのわからないままですね、1位ですね、取りました。これが取れるように、頑張っていきたいと思いつつも、多分できないと思いますが、まあ、エイムを見ていただければわかると思うんですよね。これからもですね、ですね、このオタデンのメンバーとして、他の人とは違って一人で多分投稿していくのかなと思いますが、ぜひともよろしくお願いいたします。ではタイタでした。ご視聴ありがとうございました。